外の世界を知らない町でただ一人星を信じる男がいた。煙突町に住む人は黒い煙に閉じ込められて青い空を知りやしない。作り話ぐらい好きにやらせてやりな。旦那も旦那なら嫁も嫁だな。だから結婚したんだよ。ん男は妻と一人息子のルビッチと強い絆で結ばれていた。大丈夫だ、母ちゃんは強いから。治す薬がないって先生が。外の世界にはあるかもしれねえな。1年前に突然いなくなった父親、そして息子は父の思いを叶えようとする。あんたは父ちゃんの息子だ。ここまで来たらもう止めたって無駄なことくらい私が一番よくわかってる。絶対に帰ってくるんだよ。煙突町のプペル。